はい、こんにちは、ブルーホースです。本日もバイオハザードウィーストリーをやりながらの人生相談やっていこうかなと思います。で、まあアイテムは今こんな感じなんですが、あとちょっとあれかアイテムに近いとで、まあなんかね、こう人生相談乗りながらまあ思ったんですけど、ゲームそのものももうちょっと楽しまなきゃいけないかなと思ったんで、あまりにも淡々とゲーム進めすぎちゃってる節があるんで、まあぼちぼちやっていこうと思いますんで、お楽しみください。はい、ゲームそのものを見たいっていう方ね、ぜひそちら楽しんでみてください。ということでね、まあどっちで見てもらってもいいですよ。人生相談自分もこれ当てはまるかなっていう人もいれば、そうじゃないっていう人もいると思うんですけど、これはもうダメっぽーみたいな感じだね。はい、ということで、ちょっと待ってね、まず一つ目の質問かに答えていきましょう。これちょっと捨てよう。はい、まず一つ目が、ちょっと待ってね、はい、これかすごいシンプルですね。彼氏が好きすぎてたまりません、どうしたらいいですか逆に聞こうかな、僕も嫁さんのことが好きすぎて仕方ないですけど、どうしたらいいですかね。で聞かれたら多分答えらんないでしょ同じ気持ち今僕もわかんないけど、まあそうだね、まあ彼氏ってことは今そね、お付き合いをされている時期だと思うので、まあその気持ちをね、ぜひずっと大事にしてもらいたいなっていう気はしますね。まあ、なぜかっていうと、やっぱり気持ちの部分で人間いつかね、ちょっとどうしても切れちゃう時が来るんで、まあ、その時に例えばなんかちょっとした些細なこととかでわーとかってブチ切れてしまったりとか、わーこいつなんでこんな人が彼氏なんだとか、もし結婚するってなればなんでこんな人を旦那にしちゃったんだみたいな後悔する瞬間とかって多分来ると思うんですよそうなった時にその好きだったとか好きな気持ちとかっていうのを、ね、思い出せると、ね、あ、自分で選んだんだとかね、こういうところが好きだったんだから、まあ、今回のこういうところはまあ見逃そうとか、こういうところは許してあげようよみたいな、まあ、そんな気持ちがね、芽生えてくるんじゃないかなっていうふうには思いますね。うーいです。はい。で、まあ、ちょっと怪しい男は好きなんですけど、まあでも羨ましいですね。僕の嫁さんはどちらかというとあんまりそういうね、声をかけてくれない感じの子なの人なんで、まあ、好きとかねっていうのは普通に言ってくれたりはするんですけど、まあ、そんな風にね、彼女とかね奥さんとかにね言ってもらえるっていうのはすごい幸せ者の彼氏なんじゃないかなと思ったりしますよ。だからね、彼氏さんはねぜひね、この動画どっちかというと彼女さんが見てる側だと思うんですけど、ぜひ大事にしてあげてほしいなというふうには思います。だってさ、好きな人にさ、好きすぎてたまりませんって言われる、どんだけの幸せもんだよっていう気がするんですよね、ぶっちゃけ。うん、うっつって、まあ、ちょっと修羅場なんだけどね。じゃあこのまま走り抜けていきましょう。そう、好きすぎてたまんないか。カルロス、また奴に追われてる。マジで羨ましいなと思いますけどね、シンプルに。まあ、ただね、注意してほしいのが、その彼氏とかね、まあ、彼女とか、まあ、どっちでもいいんですけど、好きすぎて仕方ないっていう気持ちで、人間って人を好きになってしまうと、まあ、愛しすぎてしまうとぶっちゃけ負けっていうところがあって、それ何かっていうと、脳みそがなんかチンパンジー並みの知能に下がっちゃうらしいんですよ。要はこの人しか見えませんみたいな、ちょっと視野一点集中みたいな感じになっちゃうらしいので、そうなってしまうと、まあ、結構ねやばいというか、仮にですけど、もし別れるとかってなった時に、もうなんかちょっとヒステリックみたいな感じになってしまったりとか、あるいはね、なんかもう逆にメンヘラみたいな状態になって別れたら死んでやるみたいな感じになっちゃったりとかっていう、まあいろいろと危険なことが考えうるので、まあ、そこは頭では分かってると思うんですけど、好きになりすぎることによるやっぱりちょっと視野狭窄っていうところは注意してもらえたらなと思いますね。まあ、ただ好きだっていう感情はね、なんか理性とかにも必ず勝ってくるものなんじゃないかなというふうに思いますので、その気持ちを大切にするっていうことは
ぜひ忘れないで、今後もお付き合いしてもらえたらと思います。はい、ということでちょっと待ってね、今からこれ10分なんか結構やばいことが起こるので、こいつを、危ない危ない危ない、はい、じゃあちょっと待ってね、次の質問いきましょうか。はい、今の仕事を、ちょっと待ってね、今の仕事は、内容的にも人間関係的にも満足をしているのですが、給料が低いことだけがどうにもこうにも、不満が残ります。人間関係もよく、仕事にも満足している分あって、特に仕事を辞めたいと思いませんが、将来家族を持ったりとか、などお金のことを考えると不安も残りますと。このまま転職でもっと給料のいいところを目指した方がいいのか、それとも今の職場で働き続ける方がいいのか、教えてくださいということですけど、まあ、それでいくと、僕は今の会社にいた方がいいかなと個人的には思います。結局ね、給料が高くなろうが低くなろうが、どっちであったとしても、人間関係が一番大事なんですよね。で、どんなに嫌な仕事やってたりとか、給料が低かっても、一緒に働く人たちがいいと思えれば、なんだかんだ心身の不満とかね、ストレスとかっていうのがある方が、やっぱりきついんですよ。で、お金がいくら余裕があったとしても、体壊したりとか、心をやっちゃったりとかってなってしまうと、結局ね、治療費だったりとか、無駄な時間やコストかけてしまったりとかっていうような状況になってしまいますので、そういう意味では、仕事の内容にも不満もないっていうプラスの要素もある上に、人間関係もいいというふうに思えているのであれば、全然ね、仕事変える意味はないんじゃないかなと思います。ただまあ、給料が低いっていうのがどのくらい低いかですよね。で、これはまあかつて話したことがありますけど、給料が低いっていうことに関して、その自分がじゃあ今どのくらいの支出があって、でどれくらいの収入があって、で生活を、まあ、満足を覚えるくらいに、なんかどのくらいの、そのお金を使う生活を送ることができてれば満足できるのかっていうことを考えれば、まあ、そこでね、余裕ができる、まあ、貯金とか投資とかできるくらいの手元にお金を残せるっていうのレベルなんであれば、まあ、全然今の会社のままでいっぱいじゃないかなと思います。で、まあ、その単に収入が低いっていうだけの話だったとするなら、まあ、別にね、自分の生活の、まあ、質をちょっと落としつつも、でも満足度は変わらないっていうようなレベルで、まあ、生きていくことができるような過ごし方がね、何か考えられるのであれば、もう全然そっちにしてもらうのでいいんじゃないかなっていうふうには思うんで、まあ、そういう方法を考えてみて、あ、収入低いって実は思ってたけど、お手柄だな、意外と噂通りだ、よくやってくれた。ちょっと食事を変えてみるとか、普段使ってる日用品とかを変えてみるとかっていうのでも全然問題なかったなっていうふうに思えるかもしれないんで、まあ、ちょっと自分のその今の収入と支出を比べてみて、そこが改善できるなら、仕事に満足している分、全然転職とか考えなくていいんじゃないかなっていうふうに思います。俺は死なない、俺のいない世界なんて寂しすぎるだろ。かっこいいね、俺のいない世界なんて寂しすぎるだろ。多分ね、今の完全に僕と嫁のやりとりこんな感じになりそう。ごめんなさい、あったかいお茶ってほんと心が別れるようになったじゃないか。じゃあ続いていきましょうか。大事なのは自分の命だけだ。はい、今私は、地方から、まあ、実家から、家を出て一人で暮らして社会人生活を送っています。で、もともと親との関係が良くなかったことから、一人で仕事をしていくというふうに決めたんですが、やっぱり将来のことを考えると親と関係を良くした方がいいのでしょうか。バカがまだ生きてると思ってるわけじゃない。情報が正しければ生きている。親と仲良くすることによってあなたの生活が豊かになるのであれば、まあ、そうした方がいいと思いますし、将来的にもしその例えばね、 親御さんが年を取られて介護が必要になるとか、まあ、そういう状況になってきたときに、あなたしか頼ることができないみたいなのだったら、逆にあなたがすり寄っていくっていうよりも、親があなたに対して関係性を良くするための行動を取るべきだと思いますので、
まあ、まあ、なんか捉え方によってちょっとなんか利用されてる感はあるけど、まあ、そういうなんかマイナスの意味になってだって、まあ、親なんでこいつまだ言うの？育ててもらったし、産んでもらったっていう恩はあれども、あなたがもらった人生なんでどう過ごすかっていうのはあなたが自身が決めることなんですよ。ニコラ、何のつもり？で、それをなんか親とか、例えば将来家族持って、で奥さんとか子供、まあ、奥さん、旦那さん、子供とかのせいだとかって、ね、誰かのせいにして生きるとかってね、やっぱりもったいないし、いうこと考えれば別に親との関係が今良くなくて、あの将来なんか良くした方があなたの人生豊かになる、幸せを感じられるっていうことであれば、そうされた方がいいと思うんですけど、その未来が見えないのであれば、無理して親のと仲良くするような必要っていうのは絶対ないんじゃないかなっていうふうには思いますけどね。まあ、そのところかな。僕はね、ありがたいことに親との仲がすごく良くて、親父とはよくしょっちゅうね温泉行って裸の付き合いしたりとか、まあおかんとはね本当にあの一緒にゲームをやったりとかっていうのがあったりはするんですけど、今頃だから仮に親との仲が悪くなったとして も、まあ、長い目で見た時に、まあ、親が、ね、最後親の最後を見とるところまでやっぱ一緒にいたいなっていうふうに思うんで、まあ、仮にどっかの家庭で悪くなったとしても、もう一回まあ、よりを戻すっていうのはちょっとちゃうか、男女の仲がその言い方としたら、まあ仲良くなる、仲を取り戻すためのしっかり集中してくれよ、もう警察の行動とかっていうのをまあしていきたいなというふうには思いますね。どう見ても墓場だから。ということで、じゃあ続いていきましょうか。はい、ブラッド、やめろ、耐えれる。今の職場では、仕事は十分にできていますが、毎年の昇給があまりにもしょぼすぎて、入社してから5年間ほとんど基本給が変わりません。なるほど。で、年収を上げるためにもっとできることはあるでしょうかってことですが、まあ、仕事が十分にできているっていうのが自己評価だったとしたら、まあね、基本給が上がってないのはあなたの仕事ができてないからっていう考え方ができるんじゃないかなっていうふうに思いますね。ただそれがあの例えばですけど、こいつは俺が片付ける、あの 上司とかね、あの、まあ、上司、人事、会社全体のその評価っていうのが あなただけじゃなくって、そのトータル的に見て評価がその高いっていうことであれば、あの、まあ、問題なのかなっていうふうには思いますけど、まあ、そうじゃないんだとしたら、あの、あなたが勝手に自分で仕事ができると思い込んでいるだけで、実は全然できてないかもしれないので、そこのギャップがあるかっていうことをまず確かめてみる方がいいかなというふうには思いますね。はい。情報が確かなら、それとは別で、ちょっと待って、預ける。うん。で、それとはまた別で、まあ、昇給しないっていうことが、まあ、仮にあなたの評価がその自己評価だけじゃなくて、他者から見ても正しいということであれば、まあ、それはそれでね、あの今度は会社 その、まあ、評価制度というか、あの、まあ、お金に関するところでね、もう問題あり難ありというところなんで、それはそれで、まあ、転職を考える、もっとその給料が上がりやすいところとか、まあ、もしくはそもそもの年収が高いとかっていう会社を選んでいくっていうのがすごく大事ですね。まあ、その時に必ずやった方がいいのは、ひっ捕まえる、あれですか、救助するんじゃないのか、エージェントつけた方がいいですよ。僕も1回目の転職、まあ1回目の転職とか1回しか転職したことないですけど、オフィスの場所が分かった。ごめんなさいね。ミスったのが、いいか、バードはアンブレラ社の機密を握っているので、自分でやっちゃったんですよね。自分だけでやっちゃったんですよ。で、転職エージェントもっとやっとけば、だから救助じゃなくて、まあ、別に今の入った会社が不満があるとかそういうわけじゃないんですけど、嫌な任務だ、なんかもっと、ね、いい転職の仕方があったじゃないかなというふうに思って、お前は警察署の現状を調べて、選択肢として用意するのであれば、まず間違いなくエージェントつけてやった方がいい、気をつけろよ、思いますね。お前もな。で、それから、あと何だったっけな、あれ、なんか、思いついたことがあったんだけど、あ、そうそう、あとやっぱり、副業
っていうのを考えてみられたらどうかなと思いますね。まあ、なんかいろいろとね、なんか100万以上稼いだら確定申告だとかね、しなきゃいけないとかね、なんか会社にバレたらどうするんだとかって、なんかいろいろとそういう懸念を覚える方がいるんですけど、先にね、そういうね、しょうもないリスクのことを考えるんだったら、その確定申告しなきゃいけないくらいの稼ぎをどうやったらできるかっていうことをまず考える方がいいと思うんですよね。それができてないのに、なんかね、先々のことを考えるっていうのはちょっとナンセンスなんじゃないかなっていうふうに思ったりするんで、はい、だから、まずはね、会社、副業で、まあ、月に1万円でも2万円でも稼ぐっていうような、だから例えばその昇給がしょぼいって、だいたいね、一生懸命働いても年に5000円くらいしか上がらないとかってね、5000円上がったところで年6万しか年収が上がらないわけじゃないですか。子供の小遣いかよってね、5000円って僕の高校生の時のね、給料レベルですから、あ、給料じゃねえや、お小遣いレベルですから、そんなの分かったって言わないんでね、そういうレベルのもんだったとしたら、まあちょっと難ありかなっていうふうに思うんで、そこはぜひね、ちょっと他を考えてみられる方がいいんではないかなっていうふうに思いますね。だからそうなったら、副業で1万円でも2万円でも稼げるような副業っていうのを探して、やってみるというところですね。あとはまあ株式投資とかね、ちょっとしたお金を用意して少しでも稼げるようなものっていうのがあるんであれば、そっちを考えてみられるっていうのはいいかと思うんですね。まあ、ちょっとしたお金に余裕があるんだったら、何かに投資するっていうのはぜひね、やって SP500 とかね、やった方がいいかなっていうふうには思いますよ。だから僕も今株式投資やってて、年でまあ数万単位でお金が、まあ、配当金で入ってくるような状況でもあるんで、その数万円があるおかげでね、ちょっとクリスマスとか年末年始とかに贅沢で、行こうみたいなね、ちょっと滋賀県に行って和牛食おうみたいなことをやったりとか、ね、1人1万5000円とか2万円とかっていうね、一般からするとちょっと高めの、ね、ディナーだったりするんですけど、まあ、そんなのをね、食べに行こうよって奥さんとね、子供連れて行ったりとか、で2人じゃないですよ、コース2人じゃなくて1人1万5000円とか2万とかですからね、まあ、年に1回くらいそういう贅沢を給料からじゃなくて株式の配当から得られたものでやれるとか、そんな感じなんで、そういうやっぱ贅沢ができるっていうのは、そういうちょっとしたね、ことをやっておくことで、ちょっとした贅沢をやっておくことで、おい、早かったな。まさかビビっちまったのか。株式投資をやっておくことで、まあ、得られるっていうところなんで、まあ、そういうのもすごい大事なんじゃないかなっていうふうに思ったりします。ということで、ね、ごめんなさい、ちょっと長くなっちゃったんですが、一旦ね、区切りもいいところまで来たんで、この辺りで終了したいと思います。ではまた次回お会いしましょう。バイバイ。